油っぽいご飯食べた後、体の中で何が起きてるか知ってる？脂肪の分解が本格的に始まるのは十二指腸から。脂肪分解の主役はリパーゼです。膵臓から出たリパーゼが中性脂肪を分解して、グリセリンと脂肪酸にバラバラに。リパーゼは脂肪分解酵素。でもその前に、肝臓から来た胆汁が脂肪を細かくしてくれるんだよ。胆汁は界面活性作用で乳化して分解しやすく、つまり、胆汁で乳化してリパーゼで分解がセットなの。国試では、脂肪を分解する酵素はって問題よく出るよ。まとめ、脂肪分解の主役はリパーゼです。胆汁は分解しない。補助的な乳化だけ。